こんばんは、リンパケアサークルゆるふわのわしみです。本日のセルフケアなんですけれども、フェイシャル特別というセルフケアを行っていきたいと思います。今日やるフェイシャル特別というセルフケアはこちら、口腔を整えるセルフケアになります。前回までお伝えした、耳たぶ回し、リフトアップ、スーパーリフトアップが、口腔ケアの基本と考えると、今日やるフェイシャル特別はその口腔ケアの応用編だと思っていただいたらいいと思います。で、今言ったみたいにその口腔のケアになりますので、もちろん、口腔機能のアップですね、口腔機能のアップの効果としては、消化、呼吸、免疫、言語、筋機能ですね、この5つの機能をアップさせると同時に、健康の、効果ですね、健康の効果であれば、頭痛、首こり、肩こりで、あと顎になりますので、顎関節症や食いしばりですね、こういうところに、効果的になります。あと美容の効果としては、小顔をリフトアップ、顔のたるみやむくみ、シワやシミですね、あと美白の効果で、あと今日やる、フェイシャル特別っていうのが、あの比較的外から見た形の、特にその形が崩れた場所、要は骨なんですけれども、例えば頬骨とかエラというふうに、骨の部分でその形が崩れやすい部分についてる筋肉を緩めるセルフケアになりますので、なので、あの特にその美容の効果として考えてもらうと、例えば頬骨とかエラとかっていうふうに、なんか気になって出っ張ってたところが円形になるっていうイメージですかね、気になる方はぜひやってみてください。今日やるあのポイントとしては、まず筋肉に触れはするんですけども、その気になるポイントの部分の骨にちょっと近い部分の筋肉に触れるよと思っていただいたらいいのかなと思いますので、ぜひ参考にしてみてください。それでは早速やり方を説明していきます。やり方としてはなんですけど、やり方なんですけども、まず最初こちらですね。顎の下の、顎の先端と、先端の下と、エラのところですね。で、先ほど言ったように骨に近い位置なので、ちょっと骨というよりは骨の ところについている肉に触れるぐらいのイメージで、顎の先端の下裏とエラのところの裏っていうぐらいのイメージで両手でこう触れてください。で、この触れた状態のまま深呼吸です。吸って吐いて、ふー、吸って吐いて、ふー、吸って吐いて、ふーですね。で、続いて今度はこちら、口角、口の横と頬骨の横ですね、この口角と頬骨の横のところをこういうふうに両方でピタッと触れていただいて、これもそのまま深呼吸です。で、吸って吐いて、ふー、吸って吐いて、ふー、吸って吐いて、ふーですね。で、続いてです、今度はこの頬骨そのものというより、頬骨とか頬骨の周りの肉をちょっとこっちが外側だとすると内側にちょっと寄せながら、この本当に頬骨の、横のあたりからエラですね、エラのところをこうやって片手で、これが頬でエラだとすると、こういうふうにピタッと両方の手で内に寄せながら、頬を内に寄せながら、ここでピタッとこういう感じですね。で、当てていただいて、で、これもそのまま深呼吸です。吸って吐いて、ふー、吸って吐いて、ふー、吸って吐いて、ふーですね。で、このまま内に寄せた手をそのままスーッとずらして、今度は鼻です。鼻の横にこう当てるようにしてください。で、こちらの手はそのままです。この頬骨のところとエラのところにピタッと当てたままで、鼻に寄せたままで深呼吸ですね。で、吸って、吐いて、ふー、吸って、吐いて、ふー、吸って、吐いて、ふーですね。で、最後はここですね、おでこ。で、小指に眉毛を当てて、ちょっと目尻をこう開くような形にして、髪の毛の生えてる側頭部ですね、まあ皆さんが分かりやすく言うとこめかみの方です。こめかみあたりとエラのところにこうやってピタッと触れていただいて、これも同じく深呼吸です。吸って吐いて、ふー、吸って吐いて、ふー、吸って吐いて、ふーというやり方ですね。それをあの3セットぐらい、エラのところで深呼吸で、口角のところと頬骨の横で深呼吸で、頬を寄せてから、ここですね、頬と下と
こはですね、エラに触れて深呼吸で、鼻に寄せて深呼吸で、おでこにつけて、こめかみとエラにつけて深呼吸っていうのを3セットぐらいしていただくといいと思います。はい、まあこのような形でやっていくんですけども、先ほど言ったみたいに、まずこれの口腔ケアではあるんですけど、どちらかというと応用編になりますので、ぜひ耳たぶ回し、リフトアップ、スーパーリフトアップの後にしていただくとよりいいと思いますので、ぜひ参考にしてみてください。はい、こちらの動画が面白いと思ったら、チャンネル登録のよろしくお願いします。はい、以上です。ありがとうございました。